おはようございます、釣り子 TV です。デプスのですね、ウェーブメンバー限定買ったものが続々と届いておりますよということで、こちらサイドワインダーって書いてありますけどね、毎年趣向を凝らしたいろいろなね、エギングロットとか、あとはショアジギングロットとかね、いろんなサイドワインダーが出てくるわけなんですが、この箱はちょっと楽しみにしていた、注文していたあれじゃないかなっていうことで、早速開けていきたいと思います。いや、去年のねショアジギングモデルもね買って、会社の帰りにね、立ち穂釣りね、ちょっと重めの仕掛けを投げるんでって使ってみたらね、めちゃくちゃ使いやすくてですね、おサイドワインダーね、タチウオ釣れたぜなんてね、すごい覚えてるんですけども、今年のモデルもこれまたね、ちょっと普段はあんまり自分ではね持っていないジャンルの竿、ただまあ持っていると多分こことっていう時に便利だろうなっていうことで、じゃあ開けていきたいと思います。よいしょ、おー出てきた、よっしゃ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 、はい、まずはねこんな袋に丁寧に梱包されていますが、あ、こういう長さなんだ、まあ、買う時にねなんとなくどんな竿かっていうのは見てたんですけども、 TMS622UL ね、62って感じで書いてありますけども、6.2フィートの竿で、でウルトラライト表記、ただねバスロッドというわけではないんですよ。はい、まあ毎度おなじみ丁寧な袋に入っていてね、毎年これのね、袋がこう袋に入れてしまってるんですけど、溜まっていくっていうのもね面白いなと思って、シワジギングモデルはもうちょっと長い袋でしたけども、こんなね、丁寧な、所有感のある、ね、袋に入っているので、ここら辺も楽しいですね。はい、じゃあ早速、丁寧だな、はい、出していきたいと思います。まずはまずはティップロールかな、あ、はいはい、で、グリップ部分、あー、かっこいいなこれ、へー、わーすげー、これはちょっと想像以上に嬉しいかも。見てください、こんな感じのグリップ、サイドワインダーって入ってますか、これはかっこいいな。そしてついでみると、はい、あ、なるほど、トラウトロッドなんですよね、エントリーモデルでトラウトモデルっていうことで TMS622UL っていうことで、もうここにねザ・トラウトモデルって書いてありますけど、トラウトフィッシングなんかにいいよっていうね、そういうツーピースの竿、これがねメンバーになるとね、こっち変えたんですね。しなやかなんですけど、なんかちょっと、芯のあるような感じでね、もっとベナンベナンな感じなのかななんて思っていたんですが、開けてみてこう触ってみると結構ね、バットの方も張りがすごいあるし、ベナンベナンっていう感じのトラウトロッドっていうよりは、先端の方でねしっかりとアクションなんかも入力していきやすいよっていう、そんな感じじゃないかな。まあ、たまに行く管理釣り場のねトラウトの釣りとか、あとは、まあ、この近所だと自分海のそばに住んでいるんで、ハゼクラとか、あとはまたまあね、まあ、シーバスなんかもこのぐらいバットにパワーがあれば、生後と小さいプラグで遊ぶなんていう時にもね使えそうなんで、で、
まあ、ちょっと山の方にねトラウト釣りに行ってみようとかね、イワナヤマメとか狙ってみようなんていう時も一本あるといいなと思って、でどういうメーカーの買おうかななんて虎視眈々と考えてはいたんですが、このエントリーモデルってねすごい価格も買いやすいお手頃な価格帯のロッドなんで、これはいいなと思って、ね、買ってみたんですけど、ここら辺のねデザインがねサイドワインダーって入っていて、でコルクグリップで、でここら辺もなんかちょっとウッド調のねかっこいい感じのグリップが準備されているんで必要十分かな、これでいろいろやってみようと思って、でもね細かいところすごいメタルパーツとかもね使われていたりしてね、うん、まあ後ろにこうデプスって、ね、入っていたりとか、まあ、スピニングタックルでねいろいろなルアーを投げてみて使ってみようかななんていうふうに思うんですけども、レングスはね 6.2 フィートっていうことで、ルアーウェイトは 0.5 グラムから6グラムまで、使えますよっていうところと、ラインはね2ポンドから5ポンドぐらいにしといてねなんていうのが書いてあるんで、そうだなぁ、まあいきなりトラウトっていうのはなかなかいかないので、これを持ってねあの水門とかでなんか小さめのシーバスがボイル祭りしてる時なんかにこれでそうだなぁ、ワカサギベイトとか投げてやってみようかななんていうふうに考えてますけど、何にしてもトラウト用のこのちょっとね同調子というかここら辺から曲がるこの感じがね、すごいそういった愛知系なんかを遠くに飛ばしてひょーって巻いてくる釣りにもね良さそうなんで、まあそういうわけでちょっとバスでもね、愛知系ただ巻きなんていう展開がありそうな時とかは持って行ってみようかななんていうふうに考えております。何にしてもねこんな感じの袋に入ってるんで相変わらず所有感というかね、あ、なんかいいねっていう感じは相変わらずだな。はい、こんな感じでございましたね。開けてみたらなかなかいいやつが入っていたんで結構気分が上がっておりますが、まあどこで使おうかなっていう感じで、だいぶ寒くもなってきましたから、実際ね今年は管理釣り場なんか行ってみて、こういう、あ、いつもはねバスロッドで流用してやってたんですけど、ウルトラライトとかのねこういうね、トラウトロッドエントリーモデルですけどね、一つ手に入れたんで、早速ねいろんなところで使ってみたいと思いますね。ウェブメンバーになったら、そのね先着順とかじゃなくて確実に注文すれば買えるっていうねこういう竿なんで、ぜひね、ウェブメンバーになったことないよなんていう人はね、いろんなルアーなんかもね、レアなやつ買えたりしますんで面白いんでね、ぜひ入ってみてください。というわけで、本日の釣り講 TV はこちら、デプスのですねサイドワインダーのエントリーモデルザ・トラウトモデルね TMS622UL ね、これが家に届いたよ開けてみてって、こういった動画でした。はい、釣り講 TV でした。